彼が私たちに残したもの。イエスは彼らを祝福している間、彼らから離れて天に上げられたルカ24章51節。シャローム、主イエス・キリストの親愛なる友よ。今日の朗読では、私たちの主であり救い主であるイエス・キリストが天に昇られる前、弟子たちは、もう直接主の祝福を経験できないことを知っていたにもかかわらず、とても幸せだったと説明されています。なぜ？なぜなら、イエスはすぐに聖霊を送って彼らの中に住まわせるからです。使徒行伝第1章と第2章。天の父の右に座しておられるローマ人への手紙8章34節方が彼らのために取りなしてくださいます。それが本当の喜びの源です。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャン・スハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシやアクテラカ氏の賛美に同行し、次の称賛を伝えます。主よ、私を試してください。主よ、試してみてください。私の心と心を探ってください。私の目はあなたに向いています。主よ、愛しています。私はあなたのご臨在を待ち望んでいます、主よ。いつもあなたのそばにいたい。あなたの存在を楽しむ。歌うホサナ。玉座に座る我が王へ。私は栄光と称賛を与えます。あなたは崇拝に値する人です。死期が近づいていたがん患者がいました。家族が彼の周りに集まった時、彼は子供たち、義理の娘、孫たちに一人ずつ話しかけました。優しく愛情を込めて、彼はこう言いました。実際、主のアドバイスは優しく語られ、主イエス・キリストが自分たちの生活の中心であり続けるよう思い出させられました。この証言からどんな教訓を学べるでしょうか。天に昇られた救い主のことを思い出すとき、悲しむのではなく、救い主が私たちに残してくださった祝福を喜びましょう。そして私たちにはまだ機会があるうちに、愛する人たちにキリストを生活の中心に置くよう励ましましょう。後に私たちがこの世を去るとき、私たちの模範と言葉は、私たちが残せる最も貴重な祝福となる可能性があります。アーメン。今日のインスピレーション、イエスを知っていれば、決して一人で歩くことはない。Pujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Aku cinta padamu Tuhan.